こんにちは、こんばんは。ゲーム動画で行こうです、サッカークラブ育成シミュレーションカルチョビットは始めていきましょう。今回は、今回の公式戦はですね、6位メンソーレ那覇です。強いな、強い、強いです。はい、特にフラスコのこのマーカーぶりは強いですね。うまく縦パスなどでフラスコを、フラスコのうまみ、良さを生かさないようにしないといけないと思います。ということで、全選手ついに怪我から戻ってきました。こっちで見ないと分かんのかな。というわけで、怪我を選手がいないということなので積極的に攻められます。練習試合です。どうしようかな、キャッツアイズとやっても面白いかもな。久しぶりの湘南じゃない、城南滝よ。しっかり控え選手で勝ってもらいましょう。さすがにステップリーグ2つ下のリーグですからね、これはしっかり勝ってもらわないといけないです。城南滝温泉、本当 N2 に上がってから1回も戦ってないはず、練習試合でも。クラリス、さあ決めろ、ミユーナ、これ確実に決めないといけないんですよね。これビデオ研究来たよ。うまいです。ナイスです。これですよ。おっと、抜けちゃった。クラリス。センタリング投げ方はうまくないが、サヨが決めましたね。一回逆サイド、守備を動かして、左右のヘディング。先取点です。何を迷ってるんだっていう、節子入れとこう。そうすると守備的でもう一番下に戻しちゃえ。あえて守備的で走るとどうなるのかっていうのを見たいです。エアロビクス、うまい。
押し上げが足りないって、それは守備的だから、守備的で一番下に行ってるか、押し上げ足りないだろうなというオチになりますが、守備的に行くと結構相手が前にラインが出るんだよな。多分攻撃的に行くと、守備陣が前に出てくれないから、結構相手の守備が硬くなるってことかな。結構守備でも、思ったんだけど、守備でも結構カードもらえてるやん。これ結構意外な発見でした。今までなんか、攻撃の方がカードをよくもらえるっていう話だったんで、ずっと攻撃にしてたんですが、案外守備でも、まあミスマッチなのかもしれないよな、そのチームの力がこっち圧倒的上回ってんのに、守備だとガンガン点取れに行けないから、もどかしい結果になりかねないっていう、ミスマッチなのかもしれない。追加点欲しいが、どんどんもらってますよ、カード。すごいな。帰って緊急ミーティングだとか言われてます。やっぱり、もどかしい結果になってるからなんでしょうね。まあ練習試合なんで全然構わないんですが、これはちょっと意外な流れだな。公式戦でもあえて守備にしてみて、今回の公式戦も守備してみて、どういう、結果が得られるか。カード、結果が得られるか。カード欲しいですからね。成長したいんで、あんまりボール支配率高くないんだよな。積極的に行かないといろいろもらえないんだよな。9個カードいただきましたよ。嘘だろ、これ。勝ったことは勝ったけど、控え陣だと全然ダメだな。公式戦。さあ、これ、守備にしてみましょう。何かいて学びを入れます。何かに書いてジャネットかリオかな。ジャネットかな。くるみとエリカになってますが、緑とエリカでいきます。おっと、勝つためにくるみをあげますね。7個とさつきどっちかあげたいな。7個かな。さあ、これでいってみましょう。ですが、マノは強いのに対して内山はそんなに強くないよね。さあ、あえて守備的に行くとどうなるか。ホームスタジアムですね。4位と6位です。こちらの方が勝率高いですが、それほど差があるわけじゃない。でも縦パス主導の我々にとっては、もしかしたら守備陣形の方が相手が上がってくるんで隙が出やすくなってはまるかもしれない。ミカオ先生、さあ緑選手点、すごい、いきなり決めちゃった。やっぱりかなり守備が追いついてないというか、守備の数、相手の守備の数が少ない感じがするんですよね。これはびっくりな発見だった。
ちですが、これは大丈夫です。マノ、さあここは登らないと。マナミナイス。おっと緑、 すごいプレーです。おっとファール、かなり相手のチャージもきついですね。緑超ロングシュート、早いな。おっと、さあこれイエローカードを取らされました。緑縦に上がった、ちょっとこれ相手が前に出ていた。また3人います。おっと今度はこちらがイエローカード、緑がイエローカード加わされました。さあここはフラスコ、ちょっと気をつけろ。おお、よかった、助かった。ノーホイッスル、リュークさんに取られてしまいます。ちょっと登りが遅い。おお、助かった。確率に開いてた、入ってたかもしれません。さあピンチは続くが、ここは夏木がナイス判断。さあ窓か、ここ少ないチャンスを生かしたい。緑2点目、うまい。守備の方が止まるな。守備の方、まあ、縦パスが本当に、縦パスとかドリブルを生かすための守備の方がいいのかな。結構なゴール前でまこつくシーンが多すぎるんですよね、攻撃を時に。まあそれは相手の守備が前に出るからなのか。おっとこれ結構危ないシーンだったぞ今のは。ペナルティキック取られてもしゃあない。おっとなんかどんどん前に出てますね。前半終了です。あれ守備の負荷そんなに高くない、中段の負荷がやっぱり大きいですよね。ロングキック出す選手を結構重視したい感じはありますね、まあ、どちらにしても中盤の負荷が結構でかいんで、強くする場合は中盤の選手を強くしないといけないっていう流れなのかもしれません。フェアにナイス。まあ守備が結構スイープしてくれるんで助かりますよね。結構ハードな試合になってますね。さよ、うまい。さあ3点目はそうはいかない。フラスコがここに待っていた。フラスコ拾いまくるな。さよがまた上がった。フラスコがまた追っかける。フラスコの8年6日の活躍ってすごいな。ちなみに今フラスコどうなってんだろう。フラスコまだスタミナ残ってんだ。さあ交代しましょう。サヨが疲れてます。クラリスへ、まあ、余裕ありますからね。さあマドカ、これは抜け出した。緑決めた、ハットトリックです。緑お見事。トリックじゃないか、そうだった。でも2点目ですね。緑がハットトリック決めてほしいですね。さあまだ疲れてない。結構疲れにくくなってるし、守備陣形いいかもしれないですね。うん、まあそうでしょうね。相手はもう攻めないといけないですからね。そこに隙ができそう。
おーっと危ない。さあこれ結構一気に人が疲れました。カナと早田節子、節子ですよね。これで、こう使い切ります。中段がちょっと中段の方が良かったかな。さあこれは夏希が直接キャッチ、まあ、必ず夏希が拾いに行きますよね。おっと隙を突かれた。その隙で入れられてしまった。さすがにこれは夏希も対応できない。夏希がこれゴールキックなんですが、それが上草に捉えてしまうんですよね。一気にチャンスとばかり窓に渡して、その窓がしっかり決めます。これはちょっと、まあ、キーパーのミスかもしれません。ひらりおっと上草だが、ここでうまく渡した。窓から直接苦しいですね。さ、相手も結構ダメージ大きいですが、おっと、あ、そうでしょうね。もう試合時間残りほとんどありません。1分ですね、アディショナルタイムが。さあ最後のチャンスだが、おっと横飛び、ここで試合終了です。いきなり前半5分、守備が完全に戻りきってないんですよね。守備だったのこちらが守備陣形だと、ここは縦パスとかで、ね、ロングパスで攻めればチャンスがあるということです。まあ、その代わりミッドフィルダーへの負荷がかなりのものになりますね。実験にもよりますけどね。さあ相手もかなり攻めます。最も守備が多いですからね。これは危なかった。完全に抜け合いましたからね。その直後前半40分、マドカが投げて緑が飛び込んできました。お見事ですね。これはパーです。さあこのピンチは続きますが、守備がたくさんいる。今回攻撃陣も結構いるんですよね。だから結構ピンチは多いですね、守備中心といっても。さあ窓かがうまかった。そして緑の飛び込み素晴らしい。緑がここにいて窓かが上がって守備を抜けて飛び込んで3点目。まあこれくるみがいないですからね。終始出なかったんで、この試合ではくるみが。さあこれがちょっとね、ウェイクサイ取られて一気にそこを決められてしまいます。結構上がってたんで守備陣形にしては。なので本当に決められちゃうんですよね。さあただその後は点数、はい、お互い入らず勝ちました。ボールの支配率こちらの方が高いのか、結構ファール数ファールも多かったりしてハードな試合になりました。カードも7つ、そんなに少ないとは思わないな。しばらくあの守備陣形でいきましょう。はい、というわけで、課題、広告を見て新たに課題を3ついただきました。順位は4位のままですね。ただ見てください、2位のリマステ大阪とは勝ち点が1しかありません。筑波大我慢も絡んでですが、十分あの2位以内に入るチャンスが
出てきたということになります。9勝4敗貯金5ですからね。次はまた一周空いてチェスト鹿児島戦ですね。どんなチームなんでしょうか。あ、 N2 から上がってきたチームですが、気をつけないといけないのはやっぱり補強してるんじゃないかっていうことで、そんなに下の順位じゃないし、 S も意外とあるんですよね。なのでそんなに安心できないかもしれない。エリザベスがいますね。3000万奪いたい、あらゆる意味で奪いたいですね。さあオファーを見てみましょう。十文字ニュートン、外国人選手が多いですね。外国人選手限定とかやりたいですね。お金足りなくなるだろうけど、お金足りなくなるっていうか選手数減らせばいいのか。試合でチェスト鹿児島に勝てば残留が決定します。本当落ち着きたいですね。はい、今の状況です。S は確かに少ないですね。まあ、B や C や D が多い、 B や C が、いや A がかなり多いですよね。明らかにプラス要因です。戦術は守備的ですね。ダイヤモンドもいいんですけどね。今の GK か、オーソドクスは GK の方がもしかしたらミッドビルダーに負荷がかかりにくいかもしれません。よくなって萌えをちょっと入れて、こんな感じかな。そんなに変わらんやんけと言うかもしれません。はい、というわけで、見事に迷走で那覇に3対1で勝利することができました。次はチェスト鹿児島戦です。まあ、N2 から上がったばっかりのチームとはいえかなり補強してきているようですからね、安心してかかるわけはいけません。またですね、2位の大阪と、何大阪かって忘れたんですが、大阪とですね、勝ち点が1差になったので、2位のチャンスも十分見えてまいりました。今、全22節で全まあ15節なんで、十分チャンスあると思います。ここまで来れば狙ってもいいのかなという気になりました。
ぜひぜひ次の試合も期待してください。応援の意味でチャンネル登録も、ね、よろしくお願いします。高評価も待ってます。ブログツイッターやっております。説明欄にアドレス記載しますので、よろしければ見てください。またこの動画の最後20秒で関連の動画プレイリスト表示されますので、お時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。